いつも動画をご視聴いただき、ありがとうございます。今回は私のパイロット仕掛けである、前走沈め釣りについて紹介をしたいと思います。前走沈め釣り自体は、呼び方がいろいろあって、船長法とか、前走沈め釣りとか、前走長法とか呼ばれていますが、メーカーによって呼び方が違うだけで、基本的な考え方は同一です。浮き止めはつけず、浮きを10メートル程度長く取った、比重が水よりも重い、フロロカーボンのロングハリスの中に入れて、仕掛け全体をゆっくり沈めていく釣り方となります。ロングハリスの中に浮きを入れることで、浮きより上のハリスのたるみが浮き止めの役割をしてくれて、浮き止めで浮きを止めているわけではないので、一旦魚がかかると抵抗がなくハリスが抜けるために、食い込みもいいという特徴があります。コマセ、差し餌、浮きを海中の潮流に乗せて、コマセと差し餌が同調する時間を長くして、魚とコンタクトできる可能性を高くしようとする釣り方となります。よく表層の流れと中層の流れが異なる二枚潮という状況に出くわすこともありますが、そのような場合でも中層以下に浮きを入れることで二枚潮の表層の影響を小さくすることができます。非常に優れた釣り方だと思いますが、風がなかったり活性が高かったり、コンディションが良ければ、コマセを打って、そこに仕掛けを放り込んでおけば、タナとかも全く意識する必要なく、誰でも簡単に釣れるかなり優れた釣法です。しかし、打って変わって、風が強かったり、活性が低かったり、餌取りだらけだったり、そのようなコンディションが悪いと、漫然と流しているだけでは、実は全然釣れない、ある意味、非常に奥が深い難しい釣り方でもあります。今回は、そのようなコンディションが厳しい時に覚えておいてほしいことをお伝えしたいと思います。初心者向けの話題ですので、上級者には当たり前の話かもしれませんが、どうかご容赦ください。少しでも参考になりましたら幸いです。最初に基本の仕掛けの紹介です。画面は私のパイロット仕掛けで、通常どこの釣り場でもこの仕掛けで始めることが多いです。道糸には 0.8 号の PE ラインを使っています。現在使っているのはダイワのイソデュラセンサーというペ4本とエステル4本をよった道糸を使用しています。最近巻き替えたばかりですが、コシがあって非常に扱いやすいです。そして、ペには最近高切れが連続したので、安全に行こうと、3号ナイロンラインのショックリーダーを3ヒロ、約5メートル、そして10メートル取った2号のフロロカーボンを直結しています。浮きはハリスの中に入れていますが、シマノのゼロピットの浮力00を使っています。仕掛けとしては非常にシンプルです。基本的に先にコマセを打って、そこに仕掛けを放り込みます。差し餌は針やハリスがついている分、コマセよりも沈降が早いため、先に打ったコマセに後から追いついて同調することになります。安全のために、後打ちコマセも打ちますが、活性が高いときは先打ちだけで十分釣れます。風など邪魔するものがない場合は、差し餌、浮き、コマセが同じ潮流に乗って移動するため、長い時間コマセと差し餌の同調が期待できます。そして、沈め釣りの名の通り、仕掛けを入れた後、仕掛けが馴染むと、仕掛け全体が沈んでいきます。仕掛け全体が沈むことによって浅棚から深棚と徐々に目品がいる棚を探っていくことになります。そしてうまくコマセと差し餌が海中で同調できて、目品が差し餌を加えてくれれば、画面のような感じで、ラインや穂先に当たりが出ます。浮き止めがないため、ダイレクトに当たりを手元で感じることができます。魚が餌を加えて、反転して逃げてくれる場合は、通称、バチバチ当たりという気持ちいい当たりを経験することができます。半誘導だと、なかなかの大物でないとバチバチ当たりは出ませんが、前走沈め釣りだと、浮き止めがなくダイレクトに魚の引き込みが手元に伝わってくるため、比較的気持ちの良いバチバチ当たりが出やすいと思います。画面は昨年秋のラインあたりの例ですが、すっとラインが海中に入っていって、穂先が取られて、あたりが出ているのがお分かりいただけるかと思います。あとは、落ち着いてスプールを指で押さえ、竿を立ててあたりを入れて、魚とのやりとりを楽しむだけです。コンディションが良いときは、誰でも釣れるので別に問題ないのですが、問題は次のようなコンディションが悪いときにどうするかです。風が強かったり、魚っ気がなく、全く餌もかじられないとか、仕掛けを放り込んだらすぐに餌取りに包囲されてしまう、とかいう厳しい状況です。2と2ダッシュは大抵相反する関係で、魚の活性が低いと、
当然餌取りも少ないですし、餌取りが多い時は往々にしてメジナの活性も高いです。悪条件は一つであれば何とかこなすこともできますが、二つ重なるとかなり難しくなります。寒のシーズンのような海中全体の活性が低く、北風が吹き荒れるようなコンディションは、前走沈め釣りといえども、かなり貴重な一匹を手にするのは難しいということになります。それでは、各悪条件でどのように対応するかを見ていきたいと思います。まず風が強い場合ですが、これは誰でもいつでも遭遇する可能性が高いコンディションとなります。風が強いと、これは半誘導の仕掛けでもそうですが、仕掛けが馴染まなかったり、仕掛けが風の影響でコマセの筋を外れたり、とにかく釣りにくくなります。前走沈め釣りの優れているところは仕掛け全体を沈めることによって、潮流に仕掛け全体を乗せることができる点です。邪魔なものがない場合は、コマセに長く同調することができ、差し餌が魚とコンタクトできる可能性が高くなります。風が強い時はこのような状況になって、風で道糸などが取られてしまい、仕掛け全体が本来流したい筋から離れてしまいます。風で煽られた道糸が仕掛け全体を引っ張ってしまうんですね。対策としては、道糸も浮きも早めに沈めて、道糸への風の影響を極小化する、ということになります。比重が比較的重い PE ラインであれば、穂先を海中に入れると、道糸が沈んで海中を漂うようにできますので、表層での風の影響をカットすることができます。ただ、場所を選びまして、高い磯などではそれもできません。私がいつも行く磯も、6メートルぐらいの高い磯なので、満潮前後しか穂先を海面に入れることはできません。基本は風の影響を道糸に受けながらの釣りになっています。それもあって、極細糸の PE ライン 0.4 号をよく使いますが、0.4 号というすごく細い糸にして道糸における風の影響をかなり小さくしています。他には、浮きをより沈みやすい浮力に変えたり、例えば浮力000に変えたり、ガン玉を打ったりして、仕掛け全体を沈みやすくして対応します。ある程度仕掛け全体が流れてしまうのは仕方ないとして、対処療法的に、コマセを打つ位置を調整したり、広範囲に打ったり、ガン玉を足して仕掛けを入れたり、いろいろと応急処置はあります。しかし、魚の活性が高くて勝負が早い場合はそんなに難しくなく魚をかけることができるのですが、風もあって、活性も高くなくて、メジナの棚も深い。そんな状況ですと、かなり難しいです。見えない海中、しかも10メートル下とかの海中の仕掛けの入り方とコマセの同調をイメージするのはなかなか難しいです。活性も低いと、差し餌にも変化が現れませんので、コマセの打ち方が合っているのか、イメージ通りにコマセと差し餌が海中で同調できているのかが全くわからず、ほぼ手探り状態になってしまうのが正直なところです。それもあって、風がかなり強くて、しかも魚の活性も高くない場合は、私は諦めてスパッと半誘導に変えるようにしています。そのような場面では 3B や1号など大きな重りを背負える方が安定できますし、しっかりと棚を決めて差し餌を届けることができます。今回は全誘導沈め釣りの話なのに、本末転倒ではないかと思われるかもしれませんが、個人的には餌を巻き続けるよりは、すっぱりと仕掛けを変えて、釣っていた方が良い釣果が望めると思います。それぐらい、風が強くて魚の活性が渋い時の全誘導沈め釣りは難しいです。次に、魚の活性が低い場合です。こちらは先日の5月2日の長江でのシーンですが、この日はメジナも餌取りも活性が低くて、差し餌もほとんど取られないような状況でした。1分近く流しても、餌がそのまま戻ってくるような状況です。流す時間をもっと長くして、より深い棚を探っていきますが、必ず仕掛けを回収した時には差し餌がどのような状態になっているのかをよく観察します。そのまま何も触られずに戻ってきたのか、何者かにかじられたり口にくわえられたような痕跡があるのかどうか、それらが重要な情報になります。かじられたり、すりつぶされたような跡があった場合は魚が海中にいることの証拠なのでチャンスがあります。難しいですが、深い海中で潜む彼らをかけに行くのが次のステップとなります。具体的には仕掛けを張って、まず、あたりを取れるようにします。通常は仕掛け全体は画面のようになるべくたるませて、
浮きやハリスを極力邪魔せずに自然と潮流に乗って流せるようにします。しかし、ある程度時間をかけて沈めたところで、リールを巻いて余分な道糸を回収し、仕掛け全体を張って当たりを取れるようにします。このような感じです。私は仕掛けを巻いてある程度仕掛けを張って、竿を持ち上げて浮きや仕掛けの重さを感じることで全体を張っています。浮きや仕掛けの重さを竿で感じることができたということは、微細な当たりが取れるほど仕掛けが張れているということの証拠になります。余分な道糸を回収して道糸をピンと張って浮きとか仕掛けの重さを穂先で感じたら、そこで仕掛けを張るのをやめ、またベールフリーにして仕掛けを再度沈めていきます。このように張って沈めて、を繰り返して、メジナが餌をかじる瞬間を捉えます。張った仕掛けの先の差し餌を触ったりすると、手元で感じることができます。まさに糸電話のように、針先の感触が手元まで伝わります。これが前走沈め釣りの、かけに行く、です。仕掛けを張りすぎると、コマセの筋からずらす要因にもなってしまうので力加減が難しいのですが、深棚の全誘導沈め釣りをやるには不可欠な感覚なので繰り返し練習して感覚を研ぎ澄ませるしかないと思います。また、仕掛けを張ることで差し絵が海中で動きます。それが魚への誘い、隣、パクッと食いつく場合もあります。その時は仕掛け全体が腫れているので、軽く口に含んだ状態でも明確に感じることができ、あたりを入れることができます。食いも渋いので、仕掛けが腫れていないと、魚が触ったかどうかもわかりません。渋い時の沈め釣りは、この仕掛けを張るという作業が不可欠で、これを意識することで、釣果が変わってきます。この例も5月2日の釣果での事例となります。5月2日はかなり厳しく餌もかじられない時間が続きましたが、この時は仕掛けを投入して、じっくり観察していると、浮きがスーッと海面に動いたのに気づきました。そこで仕掛けを張ってあたりを入れ、目品をかけた事例となります。浮上して餌を取り、反転するような活性の高い場合は明確に浮きにも変化が現れますが、活性が低い時は軽く加えているだけなのか、微妙な変化しか出ません。潜り潮に入ったのかどうかも判断がつかないレベルです。渋い時は、そのような軽い変化にもあたりを入れる方が釣果が得られる可能性が高まります。やっぱ沈んだの当たりやったよな今の。やっぱりね、なんか加えるだけなのね。スッと浮きが入ったなと思って、当たりっぽくはないんだけど、そしてこちらも同じく5月2日の例です。かなり深く沈めた後に誘いを入れて両径の目品をかけた例となりますので参考にしてください。
餌取りできてるね。超中号ができてるわ。ここで道糸を巻いて、そして竿を上げて仕掛けの重みを感じることができるポイントを探しています。竿を上げて張っていると当然差し餌も動きますので、それが誘いとなって今ビクビクビクと手元が動いたのが見えましたでしょうか。スローモーションでもう一回です。誘いを入れたことに反応して魚が食いついた感触が手元に伝わり、あたりを入れることができています。この仕掛けを張ることを意識できているかどうかで、渋い時に2から3枚の釣果が変わってきますので、ぜひ参考にしてください。これも30強じゃんね。最後にまとめです。風があるときは浮きを早く沈めることを意識して、仕掛けの置き方や仕掛け自体を見直して対応します。渋くて活性が低くて、目地の棚が深いときは、沈めた先で仕掛けを張って誘いを入れることを意識します。今回はあまり言及しませんでしたが、これからのシーズンのような餌取りが多いときは、別の動画で解説しております。外周部作戦やネリエでグレのような感じでの対応も可能です。風プラス餌取りぐらいでしたら、夏シーズンであれば普通のシチュエーションではありますので、難しいながら通常の対応で対処可能だと思います。ということで、全誘導沈め釣りの悪条件の時の対応について話をしていきましたが、全誘導沈め釣りはまだまだ語り尽くせないぐらい奥の深い釣りであります。また、私自身も分かっていないことがたくさんあります。これからも何か発見や気づきがありましたら皆さんにも共有させていただきたいと思いますので、引き続き応援よろしくお願いいたします。それでは楽しい深瀬釣りライフを。チャンネル登録といいねをぜひよろしくお願いいたします。